屋根結構大きいね。菊の子もがいいね。これお風呂もあると目に嫌がった。でもだいぶ大きいよ。大きいですね。大きい。わらびでも単なるこの場所、わらびで。どう何着ぐらい？加速夜暗闇の中、加速用も用意されてますし、遅いでしょ。遅い遅い、時間ぴったし、ちょっと私もわからない。ただ夜の中、加速と思います。結構立派だね。神木の秩父神社の境内、みこしは何時頃からこれ担ぐんだろ。あ、せっかくでも暗いところだから夜、ね、あ、いかんちょっとわからない今日この祭り初めて。うちも初めて。初めて。インターネットでちょこちょこ見たこと。このみこちも見出しするときとか、そういうのも見たこと。だから夜の中。暗闇の中。だからそういうことはもう6時ぐらいで、6時過ぎ。だと思います。木でも綺麗に小さくていっぱい。ああ、行きたい行きたい行きたい。お前らのことも立派だな。すごいですね。うん、ついてる。伊佐八にも同じですし、あ、そういうだけ、まあ、古い目的のものどうも古いので古いそうね。だいぶ目的です。この体も、ちょっと古いと思います。この人土天皇のオリンピックはあるでしょ。屋根もわらびでも結構向こうの東京、私たちよく見るわらびで違うでしょ。わらび私も違う。あの、あれ、わらび手が、カラス森のがすごい。あ、そう、綺麗。カラス森の日本茶は本当に、うん、カラス森のはもう、わらび手すごい。でもそれはどれだけ入りもやでしょ。そう、入りもや。そう、入りもやなんだろう。
こいつの見事で仕事し行かない仕事で行けなかった。だからその見事は2年3年前に何だろう毎年でな、うん、そうあれは1年を切って1年を切って1年を切って2年いいか、まあ2年か今年そうだったんですね。そうそうそう、だから今年本末で、ね、そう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 、よかったできたかった、できたかったけどもう仕事はしょうない。セラっていう最初の人もあれ駆け足だね駆け足あれあの頼んでそれ終わるところだ地元だから大人しくなる後からそれ置いてかなり珍しいね。いやこれは並んでてもお参りできないあれだね、うん、いやね、うん、いやじゃあまたお会いしましょう。まあどこで会おうね。あとで。